皆さんこんにちは、鹿児島県住みます芸人カリアットゲイドです。よろしくお願いします。さあ今回やってまいりましたのは鹿児島市の一番のメイン通り沿いにありますこちら蒸気ボーイさんです。なんとですね、この蒸気ボーイさんのオーナーシェフが今回ビールに合う一皿を出してくれるとのことで、すごい楽しみなんですけれども、早速行ってみたいと思います。全然大丈夫です。ありがとうございます。ちょっと早速なんですけど、はい、この蒸気ボーイというお店、はい、どういったお店なんですか？はい、当店蒸し料理専門店になってます。お、蒸し料理専門店。はい。ほうほう。その使ってる食材っていうのは、はい、鹿児島の地のものを使っています。地のもの、ありがとうございます。という蒸気ボーイなんですけど、ここでビールに合う一皿を、はい、出していただけるということなんですけども、はい、どういった一皿を？はい、ハイブリッドの豚を使ったシューマイを提供させていただきます。ハイブリッドな豚、はい、なんて豚なの？はい、うんまか豚です。うんまか豚、はい、を使ったシューマイ、はい、題して、はい、うんまか豚シューマイでございます。そのままうんまか豚シューマイ、はい、ちょっと楽しみですけども、はい、ちょっとね、食べたことないからうんまか豚なんて、はい、ちょっとビールに合うかどうか、はい、見ていきたいと思います。はい、では早速よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。シューマイ用意していただきましたので、早速食べていきたいと思います。楽しみですね。うわー、すごい蒸気ボーイ。いただきたいと思います。これちょっとめちゃくちゃ熱そう。いただきます。油がすっごい甘い。おいしい。ちょっとつけたんですけど、これやっぱ手作りのポン酢がすごいおいしい。まあ、だいだいとカツオを使った手作りのポン酢が合いますね。ちょっとビールいただきたいと思います。これですよ。シューマイのおかげでビール進みますし、ビールのおかげでシューマイ進みますね。これはこのような環境の中でこういう大会を開いていただいていることに感謝いたします。そして飲食に厳しい状態なんですけども、生産者の方もすごく大変な状態で、鹿児島はすごく食に対して皆さん思い入れが強くて、いい食材だったりとかいい素材がたくさんある県です。生産者の思いや鹿児島県民の思いもせいろに詰めてこの大会頑張ります。